丈夫かな。今日の天気は、今ここは雨だけ、あ、雨じゃない、晴れてるけど、今から山の方に向かっていくんですがね。火災通行止め、岡崎トヨタ、通行止めだって。まずいぞ。あ、岡崎の向こう、ちょっと待って、もしかして引っかかるかな。まだ音羽まで来てないから、まだ渋滞してないけど、音羽過ぎて、あ、ジャンクションのところかな。たまにはオートバイ乗らないとなって思って、ふと乗ってみましたけど、ちょっと行ってこようかなっていう距離じゃないな、今日の距離は。片道290キロ、時間にするとどれくらいだったかな、4時間弱ぐらいかな。行って帰って、その途中何もなきゃよかったけど、ちょっとね、高速道路上がね、通行止めになってるみたいで、もしかしたら下降りにはいかんかもしれんね。あれ、もしかして全員ここで強制で降ろされるのかな。強制だねこれ。あー、雨降ってきた。うわー、困ったな。降れるかなこれ。トンネル抜けたら青空が見えてきましたね。9時35分、関のインター、9時35分。30度か、暑いの。この先に右からのボーリーがあります。ご注意ください。もうすぐ昼がのか、昼がの高原か。今何時？10時15分にもうすぐなるね。8時からだから2時間15分、昼がのまで2時間15分。どう、富山の街並みですかね、見えるのは。どこの街かな。やってきましたね。天気いいな、こっち来たら。今何度だ、今29度か。ずっとトンネルの冷えるところ走ってたからかな。29度、もうちょっとあるような気がするけど、また来てしまいました。11時超えたね。11時超えましたね。ここで降りますよ。どうかな、ご注意ください。 OK、 3670円、割引付きで。ずっと2時間から2時間半高速走りっぱなしで、2時間半ぐらいかな。体冷えてたけど、下道入った途端すごいな、暑いな、この暑さ。なんだろう、これが普通か。お、ここから石川県だ。さっきまで富山県か。愛知、岐阜、富山、石川、4県。北陸自動車道で行けば5県6県か。福井通って、滋賀通って、三重は通らんな、さすがに。さあさあ、もうすぐ着きますよ。目的地周辺です。無駄、事故多発地点です。ご注意ください。音声案内を終了します。これをさせていただく瞬間があって、
しみにすごく感じます。一期メンバーさんと一緒にモーニングコーヒーを飲んだことがあって、その時に5人さんとお会いしたんですよ。もうキラキラしちゃいかんかったかな、投資透けてるレベルがすごくて、キラキラしすぎて本当に何のあ、なんかのあのあれトレーラーの中強度のまた横だけど、また全員変わっちゃった。何が変わっちゃった？検査、中の人間全員変わっちゃった。また一からやってちょっとっていう人がおらんくなっちゃったってこと。もうダメや、もう続かねえ。もうこのオートバイもね、うん、もう23年でやめようかなと思って。なんで？なんか調子悪いってこと？うん、新しい形にしようかな。なんだ急に？あのオートマに。おお、いいんじゃない。でも本当にないよ。23年の新車ってどうやって手に入れればいい？どうやって手に入るよ、頼めば。でも前回22年はなんか10日ぐらいでもう、うん、あの1年分がもう受注されたっつって、今から注文入れとかないと、犬人はもう買うよって言っとかないと勝手に入る。まあ近くの岡崎のお店には、うん、行った。買うよって何気にこう、うん、そこであの DCT のあのレブルの試乗車も乗って、うんうんうん、えっ、31度。これより自宅に向かって走っていきますよ。何キロ？300キロ走るよ。300キロ。さっきガソリンを入れたんで、もう本当にノンストップで行けますぜ。行けますぜ。現在の時刻は、そうですね、2時50分ってとこですかね。3時10分前、3時半までには高速に乗れたらいいね。でそこから3時間、6時半。今日は来年にはオートバイ買えるよっていう話と、で新しいオートバイでお願いしますっていう話をして、そしたらもう今から正式に書面で注文しといた方がいいよ、手に入らんかもしれんよって言われたんで、急いで注文に行かなくちゃいけませんね。口約束で買うねっていうだけじゃダメね。来週末にでも行ってみるか。だけど書面で、ね、残してくれるかどうかは分かんないんだよな。今回は高速道路を目いっぱい使わずに、また最初の時に使ったあの途中まで下道で行って、で福光のインターから乗っていこうと思います。今回ちゃんと反応してくれるからな。雨が来た、来たよ、来た。すげえ降っとんな。めちゃめちゃ降っとるな、これやべえな。ジャージャーやぞ。うわ
初めて来た時もこんなだったな。泊まりゃよかった。ショーカーまで来ました。そろそろ2時間が経過します。もう2時間になる。4時50分。ちょっと休憩しよう。今走り出してから500キロぐらいですね。あと100キロで着くかな。そう、あと100キロぐらい。今500キロ走ってます。ここで一旦止まるか。長かったな今日も。今赤塚で休憩して豊川インターで降ります。途中雨降られちゃったよ。前回と同じように、前回じゃないか、初回と同じように土砂降りの中走っちゃいましたね。あ、疲れた。